あのね、その、高齢者いじめと思ったらあかんで。だって、向こうもうちのこと、じいさんって言ってくるから。以上。じゃなくてな。じゃなくてな。その、向こうの方がうちのこといじめとったやろ。いっ。いっ。やで、うちのこといじめとったやろ。な、うちのこといじめとったやろ、パクの方が。まあ、それはいいとして。で、あの、言い方で何を欲しがってたか、分析してみる。それはね、仕事せえって言いながら、うちは仕事してる。パクはうちのような仕事したら通用しない人物である。例えばこんな格好。彼はできない。さすがね。あの口ぶりですよね。こんな格好したらあかんって言ってたもんな。パクはね。それね、うちと同じことしたらパクは通用せえへんね。まずそれをめちゃめちゃ怒ってたわけね、パクは。なんでやろうね。それは憑依してるからやね。自分自身生きてへん、うんぬんの話しちゃうねん。その表現の方がな、みんな誤解招いてんねん。憑依が誤解するから。憑依してるやつが自分自身をその肉体で生きたらあかんやろ。出ていかなあかんねん、憑依が。憑依が出ていったら自分自身生きれるようになる。でも、自分自身生きろっていうのを憑依に言うと、どうなの、悲惨やねん、みんな。乗っ取られんで。入ってくるんじゃん、再現できんけど。怖いで、それこそが。だから、憑依で、憑依バリバリの時に自分自身生きようなんて言うたらあかんねん。聞いたらあかんねん。だから、めったに言わへんねん、それ。言う時、ほんまに気をつけて言ってる。憑依でが調子になるから。わかるやろ？で、結局何かって言ったら、憑依してるから、他の体が羨ましいだけやん。なんじゃそれ、それかーって、わかるやろ？身に覚えもあるやろ、それやったらみんなが言って。違うかな。な。でもそれは置いといて。で、結局、言う通りにしたら、仕事したとみなしてやろう。とか、そんな言い方じゃないって、多分。な。俺の言うこと聞くか。そっちに、引きずり込もうとしておってん。ぐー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 。男は、引きずること強いって言ってるわ。女。な、女。こういう。こういう。これが強いの。これが強いの。これあれやろ。これは、いやー来ないでー、いやー来ないでー、実は、これの、やるかー、女これめっちゃ強いね。男は、これがめっちゃ強いね。よいしょ、よいしょ、強いね。わかりました、柔道とか、剣道は女意外と得意やね。わかった？で、まあ、結局、その、そんな仕事の仕方じゃダメだなってセリフを、はぁよ言いたかったんじゃん。なかなかうち言わせてくれんから、イライラして、もう、あれ取ったわけ、パクは。あは